世話になります。ジャパニマルです。スナックシンクロリサーチです。パッケージの見た目、中身、ネーミング、味、すべてがマッチング、シンクロしているかどうかのみが基準でございます。それ以外一切関係ございませんのでよろしくお願いします。はい、行きましょう。本日スナックシンクロリサーチするもの、こちらシュエップストニックウォーターです。イングランドに来ております。イングランドのドリンクというよりは、イギリス初のドリンクという。これコマーシャルなんかでもね最近やってるみたいなのに日本で出てるので馴染みかもしれないですけど、トニックウォーターですね。はい、先生1783って書いてます。シュエップス。はい、早速じゃあ開けましょうね。はい、黄色の、爽やかなパッケージですけどね。はい、開けます。透明ですね。はい、いただきます。美味しい。トニックウォーターってあんまりね日本ではそこまでの馴染みないと思うんですけど、レモンとかそっち系の酸味のあるソーダですね。トニック独特の少しだけ気持ち苦味があるんですね。美味しい。僕は好きですね。いい帽子がないんですよ。日本帰るまでにいい帽子に会えるのかね。不本意でしょ。別に僕好きで被ってるわけじゃないですからね。ごちそうさまです。判定いきます。シュエップスインディアントニックウォーター。トニックウォーターって書いてたらね、トニックウォーターの味だなっていうのと、この炭酸を表していたり柑橘っぽい色がなので、イメージには合ってると思います。シュエップスっていうのも音の響きはね、シュエップスプス炭酸のプスね、シュエップスシュエップス酸っぱいシュエップスシュエップス酸っぱいだからすごくマッチングしていると思いますね。量もすごく良かったです。はい、冬なのでね、寒そうでしょ。寒いんですよ。寒いところで飲むという意味のマッチングはもうしてないですね。はい、お汁粉が飲みたいよこれは。でも他は良かったです。はい、シュエップスこれからも頑張ってください。私も頑張りますんでね。シュエップス4シンクロ